ってるかな。こんにちは。今回はですね、まためんどくさいことやっていますよ。開けちゃったんだけど、新のね、スピーカー。これただのスピーカーではなく、まあ分かる人は分かると思うんですけど、ウーハーなんですよ。要は低い低い音しか、まあ、出さないに特化したっていうのかな、うん、そういうもんなんですけど、これもともと家で使うものっていう、家で使うオーディオ、うん、それに組み込んで自分でこう箱作ってウーハーつけてスコーカーつけてツイーターつけてみたいな、そういう感じになると思うんですけど、それを今回、まあ、まだちょっと開けてないんだけど、ドアのここについてるやつ、ここのやつを取り替えようと思います。なんでこれせっかくケントのいいやつ入れたのにと思ったんですけど、前回ねこっちのこれスコーカーなんだけど、中音を出すやつね、うん、それをここにつけたもんで、コアキシャルタイプっていうやつなんですよね。それとあと、まあセパレートタイプっていうやつがあるんですけど、要はさっき見たやつは、セパレートタイプでウーハー、スコーカーで、まあ高い位置にツイーターつけるとかね、うん、そんな感じにすればいいんだけど、じゃあなんでせっかくこっちに入れたやつをあれしたかっていうと、高音がね真ん中に小さいのがあるんだけど、そこからまああんまり音が聞こえてこないんですよ、うん、だからいくらねあのスペースエンハンスとかなんとかいろんなやつでこう音の場所を上げてあげたとしても、高音が聞こえづらくなっちゃったんですよ。こっちが中音が結構ねあの響いちゃってる感じでなったんで、こっちのやつを低音重視にしようかなと思ってます。でそれとものすごい今回ね勉強したんですけどね、こちらに書いてある、まあ、こんなようなメーカースピーカー名と、あとなんか4オーム30ワットってあると思うんですけど、まあワット数は別として、まあそれも関係あるんだけど、一応4オームっていうのがあるんですよ。でこっちについてるスピーカー4オーム、これも4オームなんですよ。で中でこのつなげたつなぎ方が並列なんですよ。そこまでいいですかね。並列なんで4たす4じゃないんですよ、4、まあ計算式があって2になっちゃうんですよ、割る2みたいな感じに。まあ後でちょっと計算式書きますねでそれが、直列にすれば4オーム足す4オームで8オームになるんですよ。そうするとあっちのオーディオが8オーム対応だったかな、4オームって書いてあったけど多分8オームもいけると思うんですよね。次世代のやつは8オーム対応なんで、まあ多分ものすごい勉強しましてね、もう汗だくだだくだくで、要はその今つけてる状態の2オームっていう状態だとものすごいこうアンプに負荷がかかりすぎちゃってるようなんですね。だからそれちょっとまずいかなと思ったんで、じゃあ直列にすればいいじゃんっていうだけって思ったんですけど、まあ、そんだったらちょっと手加えてみようかなと思って、この低音タイプのやつ、真ん中がねこう平らなんですよね。よくあるスピーカーでこうあってここがこうポコッと膨らんでたりとかするじゃないですか。あとはまあこうラッパみたいにこう膨らんでるっていうか出てるっていうか、そういう感じじゃないですか。あとはまあツイッターがこういうふうに前に出てる小脇したタイプっていうのは、そういう感じじゃないですか。いろいろあるんですよ。だからそれもね結構ね迷ったんだけど、ここの幅、この幅がね
結構サイズが出ちゃうんです、ウーハーの場合ね。こうなんかマグネットとかいろいろついてるせいがわかんないですけど、でその関係もあって一番こうエブリィのドアに入るであろうサイズっていうのが一番これでした。で5インチなんだけど本当はね6インチぐらいまで入るんですよ。7インチだとちょっとね大きすぎて入んないと思うんですよね。で6インチっていうのがあったんだけど結構ね高かったんでね、うん、そ今使ってるやつが高かったからそれじゃあと思ったんでね、とりあえず安いやつ買ってくるかなと思って、これ1個ね2500円ぐらいだったかな、3000弱だったと思います、うん、っていうところです。ちょっと前置き長くなりましたけど、とりあえずね流れでこうやっていくんで始めたいと思います。で今回はロングビットで30センチある、ちょっと暗いかな、映ってる、一応ここ傷つかないようにこう養生テープ巻いてね、長いでやりにきいみたいなビット付け替えの話です、ね、で、あのねもう突っ込んで簡単に外れるぐらいなんかピンがやばい感じだけど、ここね毎回言うんですけど、ここ手すりを止めるところ、ね、うん、これここを気をつけてください。もうね、なんか削ろうと削ったいいかな、もう丸かまぼこやつでどこ行ったかと、やっと見つかった。今更って感じ。って言っちゃうとね。で、外します。はい、で、これもう一回外しちゃいますけど、ケンウッドのまあそこそこまあいいやつっていうのはそこそこね、黄色いやつの方がいいんだけど、こういうやつですね。174、これ174つけるとここの幅がね結構あるんですよ。これもさっきのやつと同じぐらいなんで、ここのまずなんですけど、これが小さすぎて止まらないんですよ。まずね、止まるギリ止まるかな、止まるところもあるかなって感じなんです。ちょっとなおかつ今ガラスに当たってる、この、わかります音あんまり当てちゃうね、傷ついちゃうけど、だから当たらないようにするためにはまたここさらに隙間を、これで見えるかな、これがちょっと邪魔かな、こうなった時に今これでガラス当たってる状態なんですよ。それでだいたい5ミリぐらいあるんで、1センチぐらいのものをやっぱねこうかませて浮かさなきゃいけないんですよね。そうしないと手動で開けられないからね、開け閉めした時にこう擦れたりとかね当たったりする感じになるんで、それをどうするかっていうと、こちらですね、まあバッフルボードって言っちゃえばそれまでなんだけど、 MDF ボードっていうのかな、100均でも売ってると思いますよこれ。で厚みがこれね9ミリだったかな、9.5 とかかもしれない、 9.5 ぐらいですね。まあだいたい9として、そうしたとしても多分収まるはずなんで、じゃあこれをねバッフルボードを作りましょうって話なんですよ。ちょうどね余ってたんで ね、あそこに板を、ね、入れてるんですよ、こっちにこのポコ、これの
余りがねちょうど残ってたんで、これこれがねちょっと光が自由切りってやつでなんですけど、でこう幅が広げられて自由に穴の大きさが変えられるってやつなのかな、なんですよね。でこれを用意したんで、ね、これいくらだ1000円ぐらいだったかな、ネットで1000円ぐらいで買ったんで、でこれで穴を開けてやっていくんですけど、まあ最初にねこうやってここでこう緩めて幅決めてみたいな、サイズを測っていきますか。ワッフルボードの大きさが直径で 165mm、 16.5cm なんです。だから 16.5cm の大きさの丸を作るっていうのかな。例えばなんですけど、僕これ一番最初にスピーカーつけた時の動画見てもらうと分かるんだけど、ここにもともとスピーカーがついていたタイプの、純正でついていたタイプのやつだと、ここの要はこのこういうボード的なものを厚みを出すためのボードっていうのはないんですよ。だから僕はね、純正のやつここくり抜いてでこれをそのまま残して新しいやつつけてたっていう時がありましたそれでも大丈夫です、うん、それでも普通につけられたんで、ただこの厚みをどうにか出さなきゃいけないってことだけは覚えておいた方がいいと思います、この厚みね、うん、そんな感じで、はい、で今回はケンウッドのもともとこれがね多分ついていたやつ、付属で付いてたやつだと思うんで、これをつけてますというところですね、うん、であと振動ね、こういうところはねしっかりやって、今ちょっとまだ閉まってるから、ここのね、まあ、開いてるというか、まあ、こう下がってるから、この奥に吸音材が見えねえ鏡になってる、分かりますかね、この辺の吸音材が貼ってあるんで、こういうのもねこう音をこう音が後ろに出た時にこう抑えられるっていう感じのものも施工してますと、まあ、あとはこっちのことかね、結構精神剤腫れまくってなかなか抑えられてる。あとこういうとこね、こういうところをちょっとね、やりだしたら切れないかね。でこういうところもね一応テープでまとめてるだけなんでね。でここはなんで穴開いてるかっていうと、ドアのねこの肘掛けのところがねこう奥に奥まってるんですよ。こうなんていうの、こういう風にね。だからそこを開けないとこれダメだったんで、結局ここは下げられずに開けました。なんかねビニールかなんか貼ればいいってもいいかもしれないけど、ちょっと待って、165あるよねギリギリでしたね、ワッフルが、でボードがのものを出せないじゃん、これしまったミスったなあ。あーなんかすっげー初歩的なミスして、しかも穴開けらんね、もしかして。いや、ね、165、そうだよね、もっとね長いやつもあるんですよ、長いやつがあって、最悪穴が入るだけの穴じゃない、スピーカーが入るだけの穴を開けられてほしい。あ、ギリかな。ちょっと削らないとダメだしね。120あるでしょ。あるんですよ、このギリで。だから、どうしようかな。スピーカーのサイズを思いっきり勘違いしてた、10センチスピーカーと勘違いしてたかもしれない。アホや、アホや、アホや。どうしよう。それとも